はい、ジモコさん。はい、今日はですね、ソロがね、まあ、そろそろ始まりますんで、その辺のね、お話をしたいと思いまして、今日はね、妻にやってきました。妻といえば、コペンハーゲンさんですね。久しぶりに来たんですよね。実はね、去年のプレジャー終わった後に、その場で横断幕書いてもらっただけだったんで、口がやっぱり、ひなわドッグ、まっちゃんドッグになってるんで、やってきました。ラムさんですけど。今日は夜は神戸シリーズで、ブラザーの一面と待ち合わせしてるんで、ソロの話もしたいなと思うんですよね。ソロの、もうすぐ始まったけど、面白かった。ギリギリに滑り込みで申し込みました。今回は会場を見て申し込んだ。初日付けば初日行くんか。大吉子は行きたいなと思ってるけど、まだ決定座がちょっと、この間名古屋行った時に、名古屋のね、ブラザーさんと交流させてもらって、結構スカイキスポ、初日だし、おいでおいでって言って、顔見知りが増えたし、いいなと思ったんですけど、いや、スカイキスポに優先するところがあると思う。どこ優先の？自分の中で大事なの？第一希望は、富山、まあ、当たろうが当たる前が、まあまあ、チャレンジャーそうそうそう。行くのは、なんかでも行きたい。いや、行きたいじゃなくて、行く。そのために調整もしてる。すごいと思う。ダメ元で、とりあえずチャレンジしないと、何も始まらんから、とりあえずチャレンジしてみてもらって。じゃあ、真ん中での北海道シリーズ。はい、安いじゃん。北海道は、ちょっと夏休みシーズンでちょっと高いのもあると思うんですけど、飛行機とかだったら、早く申し込んだら、めちゃくちゃ安いのを、リベンジツアーの時に実感したので、北海道もチケットなくでも行きたいなっていうのも思ってます。千枚からな、なんで、僕らは北海道はいつもは取りやすいとしても、2024のバカンス第1弾は北海道。海外でバカンス中心についていくだけで同じ空気の近くで。きっかけを作ってくれてるのは基本的にライブツアーだから。だからいつも、どこ行こうってなって、あ、じゃあここってスパンで決まるのは基本ライブ。なんで現地行って、当日券狙って、その後半日ぐらい眺めてんだ。そういうのもあるんですよ。任せー。わーおーイエーイ。はい、来た。稲葉まっちゃん、アンダセン、みない。幸せ。全部切ってくれる。カットしてもらいました。イエーイ。大チェブさん、皆さん、お元気でよろしくお願いします。稲葉さん、星川せーん、イエーイ。ハンセさん、ツアーまで見てはったから、余計今年のライブね、喜んでおられる。はい、稲葉ちゃん。喜んでうまく表現できないぐらい美味しい。カニ食べてる時と同じカニの感覚静かにこう食べる幅広い遠征行ってもその土地その土地の旬の食べ物もあるしねおつまみ来たらもうほっとくかなビールファンとしての味わい方あるやんか、うん、で北海道食も楽しむわけよ函館が行ったことないから夏の函館いいなっていつも夏か7月行ってもいやだから札幌だけ北海道広いから函館か、うん、函館か札幌と函館ちょっと離れてるそうそうそう電車で結構かかる電車でも行けるし大きでも行けるし方法はいろいろある北海道はね、うん、手前からこそビーパーで申し込んであとは広島、うん、ファイナルは行ったら去年プレジャーで行って広島楽しいってなったから多分広島の盛り上がりが多分大阪に似てるし去年はプレジャーは大阪から行ってる人も多かったしな、うん、その以上にそんな感じした、うん、近いし、まあ、大阪がライブ最後だから、うん、早めに行きたいのは広島って言ってたうん、だし、うん、楽しかったな、うん、そう思ったらやっぱ行ったくなきゃいけない広島ちょっと揺らぐ津山があるからね言ったように津山はチケットなくても行きたいというよくあるから多分チケット取られへんから取られへんから午前あたりで行くかどうか決めると思うんですけどこれあっても広島やから、うん、広島は今ところ候補にないかな円 3.5 でもそうやけどエンドロールまた何が起こるかわからないな寂しく待ってます行ってらっしゃい円 3.5 で道でみんなサポメンが稲葉さんを迎えれてサポメン来るかなで今回はステージが円形じゃないかな、うん、3.5 の時は円形っていうのが斬新やったから、うん、で今回はステージを発表されているけども、まあ、いつも通りのステージっぽいけどね、うん、でもまあいろいろ進化してるからメンバーが違うっていうのもあるかもしれんけどなんかソロやからなんかまたビーズとは違った稲葉さんのメンバーのねところが見れるっていうので5年のところ良かったからまだ広島でもファイナル前が行ったもんな大概でも行ってちゃうなあ、マリンメイトの人たちな、ずっと行ってたな。最初の最後は楽しめるよ。そうそうそう。真ん中はちょいちょい行けると思う。最初も行ってみたら、そう言いながらも名古屋も。いや、名古屋は、だからどこで申し込むかとか、そこはまだ。まあ、まあ、それはなんか。とりあえず優先順位で取りたいとこから。始まるとかならね、まず16日に発表あるんで、その結果次第で作戦がまた変わるかな。変わる頃にはもう結果出てるかもしれん。ちょっとホットドッグから、ソーセージの太さ違うね。抹茶ドッグの方がちょっと。申し込み。何申し込んだ私の申し込みはね、まだ言ってなかった。言ったら言ってなかった。言ってない大阪ですね、今回。はい。あんまり遠征は考えていなくて、稲葉さんのソロに関しては、大阪、まず取りたいなと。そうですね、今のところね。津山も申し込みました。去年とかになって、また行きたい欲が出てきたら、
広島とかでやってるかもしらんけど、愛知とか分からんけど。大阪今回早めじゃん。早めかな。愛知、有明、大阪やん、順番に。K アリーナ？ K アリーナは、いろいろあるけどな。会場の写真とか、いろいろ見ると、すごいゴージャスな。席やで、大きさもあるけどな。今のところ優先順位的にはまだないかな。それは違うよ、好きやね。好きやけど会場問題がいろいろあるよね。それも含めて楽しめるじゃん。行った人の感想とかでみんなに教えてあげてる感じだな。私は怖いんだ。なんだろう、予定的に後輩に結構きっちり詰まっちゃってるから、その間ね、あの働かないと。プレジャーとまた違うからな。去年ほどは行かないって人は多いかもしれないね。回数も少なめとか会場の規模もあるけどね、そういうの考えたらむちゃくちゃ行き過ぎてんの。始まったらまた上がってくんねん、燃えてくんねん。そうはバカいねん。365日あってライブに行ってあげるのはその日しかないもん。人がないとってなっちゃうもん。そうだね、いつもの心理的に。365日で頻繁に会える人になるので、そこ行ったら会いに行けんねん。じゃあ行こうよってなるやん。松本さんの方いい。松本さんの方はもう真ん中だけかな。また動画作ってるんですけども、ビルボードの方で私以前行ってるんですね。行ってるんで毎回行くっていうのは、まあ一生に一回経験できたらなっていうのが強かったんで、それはまあ自分の中で放ったから、日本一が好きな方はもう毎回ね、どこで行くと思うんですけども、基本的には一回行ってるからそこまで熱は高くなくて、この中の方がこちらも東京ライブなんで、場の雰囲気とかね、松本さんの雰囲気を見てみたいなっていうのがあって、また変わってくると思うんで、地元の歓迎ムードも。であんま方じゃないとしても、それも含めて、一応大阪やしね、私もね、この中は市民じゃないけども大阪なんで、そういう意味の歓迎ムードで一緒に見たいなって感じ。それが最終日だけ申し込んだ。松本さんの方はビルボードの方が行ったことないので、ビルボード行きたいなっていうので、ビルボードの申し込みはとりあえず2日間一部二部では申し込んで、1回はでこんな感じだって知ってる方がいいかも。席種別、例えば一番上のランクの席がダメでも抽選権利できますよっていうのがあったので、もう今回は全部チャレンジしていって、もう上から全部。平日はやっぱり厳しい。私、そうそう、まあ、大阪ってやっぱりだからね。なかなか会えん。だってさ、稲葉さんのさ、イコキャパと松本さんのキャパのさ、キャパ数はそもそも違うやん。全体的にもやっぱ稲葉さんが申し込み多くなると思いますので、ね、まあ津山やどんな感じやるかな。2017年の時よりもっとそろそろ。前のがあるから行こうかっていう声も多いし、ただ宿がほんまにないんですよ、見てると。もう待ってるわ。順番にもう着いたところも待ってるし、岡山まで戻るとか、その辺も計算した上で行くか、車もやっぱ駐車場問題とか出てくると思うし、どんなに滞在するのか、あれよかったもんじゃないかな、宿泊してみたら。岡山にさ、レンタルルームさ、民泊作ってや。やってんねんけどな、ヒロミさんでも。狭いからな。単発に。毎回俺通わなかった。そうそう、いいや。それで進行深めてもらう。大阪とかね、車で行ける距離の人だったら、その日だけ泊まらずに行くって言っても、ありちゃうんだよな。今回2日あるからね。そう、2日あるからね。松本さんは豊中だけ。豊中は一応2日間とも会場に行くつもりでいる。1日だけ1日だけ、うん、1日は行きたいな。今回名古屋とか福岡とか、まあ、その大都市のとこでビルボードとかナイアンドルームとかだから遠征してくる人は来るんちゃうかなと思って。来るんちゃうかな、外線ライブっていうのは。いや5月5月、そうだってパッと終わるからね、あっという間に来るか、と2、3ヶ月は。そう考えると今回のチケットでもソロやからがすごい見えたすぎるよな。だってさ、そのリーパーのさ、結果出たらすぐクラブ事務所、それでも4月ぐらいにはもう全部終わる。津山で今盛り上がってるんで、動画ではちらつかしてる津山のバスツアーするかどうか話ですけども、今この現状では話を今詰めているところです。段階的に言うたら前向きにできるであろうって感じですね。できる可能性が高いです。この動画が上がる頃には発表を告知はされてると思うんで、早めに申し込んでください。人数によって分けようと思ってて、前のうちの津山バスツアーの時は第1回目は27人で、第2回目が50人で行ってて、勝つので大きさが変わるんですよ。で27人の時は中型バスで、50人になると大型バスになるから、その人数によって20人から27人ぐらい揃えば中型バスできるし、それ以上超えるようであれば50人近くまで集まらないと大型バスって手配できないので、それによって料金も変わってくるんで、ね、そこの辺のちょっと話をいつもよりも進めてるんですけども、コースは大体決まってて、どうしてもね、もう何回見たことある人は対局するコースかもしれませんけども、コースは桜祭りのシーンで行くんですけども、稲葉化粧品店を最初に行って、それから昼食をちょっと近くのホテルで取って、まあそのホテルのランチメニューってのもあって、津山の献立、津山の特産じゃないけどそういう名物メニューが味わえるみたいで、そこから蔵屋さん行ったりとか
高校見たりとか、手山駅の看板見たりとか、文化センターみたいな、手山文化センター、細かいルートはね、まだ決めてないけど、桜まつりで手山城の裏にあるんですよ。手山のその、ライブ会場の手山文化センターが。そこもちょっとね、見て写真撮りたいなっていうのもあるし、まあ、その辺の細かい集合はね、考えるけども、まあ、そういうコースです。まずこの春に持ってきて、で、また再び、夏に訪れたらいいなと思ってて、その中でもね、また行く方もいらっしゃると思うし、そういうスタミナテラっていうかね、記録残るじゃないですか、ね。それも一つの思い出かなと思って、津山のライブの年に春にね、お花見しますよ。だから、それ行ったことない方とかも遠慮なくね、参加してほしいなと思うし、行ったことある方は、みんなとも盛り上がるって意味で、一緒にね、行ってもらったら嬉しいかなと思ってね。詳細は多分この動画は正式には出てると思うんでね。早めに申し込んで。2回目に行ったんですけど、その時も、とりあえず申し込もうと思って申し込んで、もう気がついたらいっぱいってなってたんで、行きたいって思った人は、申し込んでた方がいいです。一人で来る人とか、2人の人もいるんですけど、結構申し込みの数が、やっぱ、行ける行けないでやっぱ違うし、うん、申し込みはとりあえずしてた方がいいと思う。誘ってくれる方多いからね、複数で。1人が2人、2人が3人、友達が誘ってくるで、結果的に5人ぐらいのチームで申し込みとかもあるし、うん、逆に1人ですか、もう全然ウェルカムな感じなんで、1人の人は1人ですよね。複数いるから、1人の人同士のグループができたりして、次に会う時にはその1人1人が、あなたのグループになってね、ライブとか楽しんでる姿も、まあ、出てきてるんで、そういうのも、いいきっかけにしてほしいなと思うんでね。みんな同じ心境やからね、一人ずつ。同じ感じやから、その感覚はみんな似通ってるから、最大は介護さんでしたけど、どうしていきたい、この人はどうしていきたいかっていうのが重要らしいんで。私は結構それで、いろいろ縁をもらってて。いつもありがとうございます。ご縁を作っていただいて。ワンドメイこっちか。それがあって、私も友達いなかったんですけど、まあ、一人で、まあ、ライチ行って、その、これとか、バスツアーとかで、顔見知りの人が増えたりして、今せっかくなんで、ね、YouTube 撮ろうと思ってますし、今までなかったんですけど、皆さんとの楽しい様子も一つのストーリーにしてね、撮りたいと思ってますんで、YouTube を見ていただいている方同士で交流できたらなと思ってますんで、撮りますので、ください。今年の一番のメインは津山と思ってるんです。うん、それで、この2024年は津山って考えてる人は、ビーズファンの中で参加する人が一部だけかもしれんけど、津山ってワードがみんな出てきてるからね。最大でしょ、津山っていうのは。当たる当たらん関係なく、津山でやってくれると思ってね。今日っていうのは、津山が一番最大かなと思います。はい、一番暑いとですね。新曲とか出るのが全然ちょっと分からないですね、これから。アルバムとか、うん、新曲が出た上でのライブ。井山さんはアルバム出しそうじゃない、なんか溜まってそうじゃん、曲が。ストックがいっぱい。松本さんもあるはずやけどな、ブルースまで行ってるからな。曲、マッチとか、ここあるはずやから、その辺も絡み合ってやらない。ここはライブ の当日で演奏して、それでのっちにってパターンありそうだな。で、松本さんじゃもう、ガッサリずっと働いてるっていうから。曲作りどんだけしてんねんっていう。ママだけじゃないのな。で、これビートもあるし、タイアップとかなんとか、どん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 出るんじゃないですかね。うん、それがまあ、春以降とかで、忙しいんでしょう。まあ、我々、これはあくまでも春以降かな。確実に欲しいチケットゲットするとかね。ね、うん。そんな感じです。まあ、とりあえず、夜になったらまた、二人ほど、実面が来るんで、ちょっと話してみよう。実面の二人が来ます。そしたらね、遠征好きやからね。結構、遠征意外と行ってるよ。行ってるから、その辺も、また面白い話。でね、行く2回にしても、やっぱ他の人の申し込みって、興味そそられるのって結構あるんですよね。そういう感じで、あ、そうなんや。とりあえず、まず聞いてみますんで、ちょっとね、またビーズファンの店行きます。初めて行くね、楽しみです。はい、はい、はい、はい。よろしくね。よろしくね。遠いからいつも聞いて、奈良から毎週来るよ。え、あ、知ってる知ってる、なごみちゃんや。あ知ってる、奈良から松本さんね、話聞くでしょ。ガチこれ動画、この間のやつ、そうそう、この間撮らせてもらったんですよ。忙しいだから35周年のね。そう、また来ます、ありがとうございます。はい、待ってね。はい、頑張れ。どこ行ってても終わり、入ろうかな。やんか、あれは、写真か。今日。きます。はい、イェーイ。ありがとう。お疲れ様。イェーイ。元気ね。今日は頼みやく。頼みか。たこ焼きのバー。あ、俺いいと思う。いいな。行ってよ。井上さんよろしくね。はい。阪神スペシャル欲しい言うて、聞いてみ。あ、ほんとですか。あるんですか。たこ焼きで。あ、内緒。あ、言うてみます。ありがとうございます。せっかく三宮来たんで、ね、元町の中華街に来てます。こういう絵もいいでしょう。なかなかね、最近神戸の方のライブはないから、こっちの方来る機会はないと思いますけどね。神戸の方もこういった中華街があります。
横浜のね、中華街はね、ハイウェイ X の時とかね、行ったんですけども、規模がね、圧倒的に違いますね。神戸はもっとこじんまりとしてるんでね、アットホームな感じやけども、ちょうどやっぱり、中国の方の旧正月やから、春節のイベントもあったりなんかしながら、めっちゃ混んでます。まあ、人いっぱいですわ。北京ダックとかね。まあ、結構外人の人も多いかな。なんかやってますね。本当に本場中国でも、ね、知っても中でいないけど、ユーザーもおっしゃってます。なんかやってますね。いらっしゃらないです。イベント、春節のイベントがね、南京町の。回ってる。回るときや。北京ダックです。いただきます。初三宮たこ焼きバーピザです。名前長ゼロです。たこ焼きました。はい、塩。ソース。ペリポン酢。はい、いただきます。これはリーズって呼ばないよ。ソロはどうしましょうか。結果待ちやんか今。今年はどうしましょう。大阪と愛知。愛知、愛知って忘れてたよ。大阪、愛知。富山、富山、もちろん。激戦やな。激戦やな。まずでも固く大阪は取っといた上でって感じだな。やめる。ちょっと後回しだな。今回一旦。希望順じゃない。なんかピアみたいなやり方。全部どうしたっけ。まあ、ご公演から。嫌なんですよ。同じとか。という可能性もありましたからな、確かに。希望通り第一希望とかちゃうから、タイの分が自分の一番になっちゃう可能性もあるから、一番行きたいのは、富山やっぱ。大阪。大阪。一番可能性あるんじゃん、大阪じゃん。一緒、大阪、富山。一応、全部だな。まあ、じゃあ、は、富山。だけ。ビルボードは一回行った。ハンセンさんは？ビルボードは、まあ行ったし、何度来た？何回めくって、自分の中でも1回行きますから、それよりも今回また行ったら、生まれ故郷の豊中に行きたいなって思って。多分ちょっとドン引きされるかもしれないけど、富山、まあ、富山、まあ、函館、札幌、広島。大阪は後回し。後回し。そういうや、あとが楽で、もう今まで簡単な馴染んでね。狭いところから、あの行きたいはそこの午後やから。北海道はでも大丈夫だよ。え、そう。いや、結構ね、同じように狭いとことか、狭いな、北海道。狭い、狭い。津山の次です。ほんまに千年規模。快感規模はそんなに。あ、そう。ほとんど行かれへん。店もらうんです。一応大阪を取っとかなあかんって言われてな。1万人規模の地元やし。大阪と、エキスとか、まあ、有明とか、関東とかは、正直後で来れるかなっていうのを見越して、直前のことで。広島をファイナルやから、とりあえず、ビーパーで入れるんやったら、コール公演やったら、広島かな。あれなんで、今回、スタートにせんかなかった。規模はちっちゃかった。アンケート、うん、アンケートせんでも、大体絞れるじゃん。大きすぎると、やっぱり、動き大きいよ。数の動きとか、データ取らないから。もうデータどこまで起きると取らんでも、ある程度あれかと、あれだ、その専門。シュ、なんでそうやろ、データ。札幌のとこが、誇らしく食べたりとか、めっちゃ綺麗に。あ、そうなの？私、札幌。本田さんの申し込みできたね。一緒でしょ、でも、セットでしょ。うん、違う。違う。違うとしようと。組み合わせを変えてるから。うん、愛知、大阪、札幌。今より小さいから。安山、函館、札幌。函館の方が小さいよ。札幌の方が気持ちいい。新しい会社。もうちょっと、もうちょっと、全然当たりそうじゃないね。もう一つもあるから、そういうのかも。まっちゃん、うまいわ、ビールとしてね。ただ、ね、こう始まるか可能性高いな。準備しといた方がいいよ。当たるもんやと思ったら、偉いな。私はしました。いいとこじゃないから。ビルボード？頼む。高井さん、5000のやつ。ちゃんと、これ。タッチ？できたんで、お席行きたいな。あそこは、調べたら、
1万9000円かなと思って、はけ口のところのここは最後にタッチができるところを狙って、あのデスキが来るんやね、3万5000円、ね、そこしか来ないよね、他の人が来ない、ほら3万5000円だけ、あとはラストコースト、うん、本当に食べながらここついてる感じだ、そうなのね、全部いけんかなと思って、いやー予想外です、売り切れやん思ったら買った、だから工場見学行ったんですよ、みたいな類のものはレベル高いですよ、あれも数決まってから一つの樽で作ってるから、それがなくなったらもう作られへん、残します、5万5千円、5万5千円、遠征で来たやんか、大阪、あの遠征とか仕事で来て、あのそのままライブ、いつも仕事で来てるんですよ、大阪とは関西に、ハンバーグやったんで、本当に美味しかったんで、美味しかった、また美味しいと思って思ってたのに、あのもうなんかやってるのかよって、ふわーってやめたから、なんかよしきみたいな、まあ、気があるはありますよ、いろいろやってると、長かったね、うん、またなんかの機会にちょっとぜひ、まだね、この間、うん、2日か3日ぐらい前撮ったら、うん、まだ看板ついてました、まだ看板ついてた、ついてるよ、まだ決まってないと思う、まだかはね。全部掲げて、テーブルとかそのままなんですけど、ビーズバーガーどうかなやってられる感じ、 YouTube 楽しいですよ、これはもうやめろ、飲食じゃなくてやってられるから、一旦ね、もしかしたら気が向いたら、気が向いたもしかしたら5年後とかね、プレジャー感覚みたいな、そうやな、プレジャーが始まる頃に思い出してやらない、皆さん戻れるかもしれない、ライブ会場で出したりする、いや絶対僕働いてたらあいつはライブ横でやったのにね、いや自分は店やった、まあまあそれ儲けすぎやったらな、儲かるからいいやるけど、楽しみたいのがちょっと半分以上進めてるから、ね、そうやな、それはそれ楽しいやけど、なんだなんですか、仕事中はそれで、ね、そのビーズが鳴らして、出発するときかけたらずっと流して、流してるかな、普段聞いてる、普段聞いてるよ、何車聞いてんの、うん、ああそうか、今はで3段12時間ぐらいずっと流しっぱなし、めっちゃ聞いとったんか、聞いてない全然聞いてないよ、こんなあれやで、ね、この間クイズとかやったけど出てこない、パッと出てこない、歌詞とか曲名あるよ、関係ないよ、もうおられでも聞いてたから、もうずーっと聞いてる、流れるぐらい聞いとったから、ポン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 出てたから、今離れちゃったから、聞いてないから、これ何やったっけ、困んねんけど、みたいな。聞いてたかもしれない。聞いてたかもしれない。何でなんでやろ、原因は何、落としやな。やっぱり。でもそのせいかよ、歌詞を間違えた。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 歌詞と違ってさ、新曲とか CD とか出ても、歌詞からみんな見ないから。昔は中学校とか高校生の時は昔から見に一生懸命ね、ずっとあれしてたけど、もう最近もスタッフなんか歌われへん、歌われへん、歌える覚えてますよ、ね、もうね、ランとかの時代の曲でもね、はいはい、パッといくじゃないですか、フレーズがね、覚えられへん、これがもう最近はもうよく間違えた歌詞がポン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 って、だってイエスイエスイエスなんか歌詞カード見てなかったから何歌ってるか分かるでしょまだでも分かるわけじゃないですよ、いや俺分かれへん、言葉がもう分かれへん、あそう、お菓子から見てやっと、ああそうか、稲葉さんって何歌ってるか分からん、自分に原因があるの、稲葉さんって、まあ、自分がもうやっぱり見て聞き込めてない、視覚的なもん含めて足りてないと思う、聞かなあかんと思う、まあ、聞いてるけどちょっと面白いと思う、分かった、聞かなくなって違う響きが来るからね、たまに聞くと今までまひってた部分が響き始めてこの曲いいなとかね、久しぶりに聞くとなんかそういうのが出てきたりはし始めてる、響き方が変わってきたから、まひってたからもう聞きすぎて、最後は別物やんか、その行った後はもう余韻がすごくて残るね、すごくね、本気で歌ってますよあれはちょっとこのこれの余韻があるね、ライブの余韻があるから、それ以外の曲とかも出てこない、こういったビーフのファンの人が言ったら、さっきの店って、まあ、こういう本当はいいけど、結構行きはるんですか、あ、もう行けるところは名古屋行きました、名古屋、あれ名古屋ロックマンさん行きました、この間一緒に行って、現地集合ですけど、あ、すごいステージがあって、プログラムがあって、ギターがあって、弾いてくるんですか、自分たち弾けるの、弾ける人は自分で弾かせてもらえるんですよ、まあ、マスターもバンドやってたからできるけども、でも好きなようにどうぞって方で、まあ、手流しながらでも、ほんまにあのビーズのステージに、ビーズで書いたやつ置いてて、あの、出してくれて。ぜひ、あの、YouTube に残してるんで、あ、そうそう、出てくるんで。ちょっと見てみますか。ギター弾いてるだけ。ギター弾いてる、まあ、持ってるだけ。持ってるだけ。神戸市議ってことで、今日ね、あの、妻のトッペンハーゲンに行ってるんです。で、そこちょっとホテル食べながら、緩い感じで、その流れで、浦島さんとの帰り際にね、ハンセンさんが、
急遽出て言われたことがあって、ビーズスペシャル、え、反省スペシャル、そういうのあるそれとか、日本で日本とか見るあれは、ええ、何これ何これ何これコペンハーゲンかけるいいの今、ソーセージを買いに行けてないんで材料がないと、あ、これないですね、あ、これあ、そういうことか D&D D&D 業デンマーク出ちゃう、これどういう意味ですか D&D どういう意味ですかえ、どういう意味秘密が多いのそれだけの私からは言えません、言えないしばらく残念ながら何もわからない次回また寄ってから来るって感じ寄った時にソーセージを仕入れてきてくださるあ、そういうこと聞いたことないハンセンさんのこと仕入れてきたそういうことですかそういうことなんや神戸たこ焼きお願いします。はい。ビーズファンの方にお見せしてるから、あの資料。何ですか？何ですか？資料ですね。もう目が見えへん。ほら、見えへん。目が。みんな、これは。ほんま、ほんま。なんでこんな、レアなものが。この筋から。この筋が。入手しました。ただものではないの。そうです。そうだ、たこ焼きはそんな。バスツアーをね、またしようかなと思って。バスツアー。例のを3回目をしたいという人がいたから、それで、よかったら、まあ、日にち、まだ発表してない、告知してないけど、多分連休明けに、見積もりが正式に出てくると思うんで、それで終わって発表しようと思って、しようと。で、桜の祭りだけか。まあ、ルートは一応来ないけど、何人かで、ね、行こうかなと思って、よかったら、何人かのか始まりとか、こじんまりバージョンと、応募者バージョン。部長して何人申し込み来るかで決めようと思って、最低20人。え、最初最低で20最低20人1回やってるからさ、第1回目は27人で第2回目は50人俺びっくりした、50人マジで俺こんな大型バス俺目はあったびっくりした、50人で知らん人うわーって言って知らん俺こんな多分読む自信ないけどとりあえず声かけさせまして塩なんか生姜生姜新生新生姜だからそういう感じでよければ多分来週ちょっと急がなかったそろそろな来週あたりに告知させてもらって神戸たこ焼き神戸たこ焼きはいおソースついたたこをこの中に入れてはい出汁に入れて、はい、入れて熱そうこれめっちゃこれを一気に無理やわ逆ですぎる新しいソースと出汁が意外な斬新な組み合わせビーズに例えたビーズに例えたらちょっと重いな何やるのユナイトでビーズとどっちかってミスチルみたいなはい終わり面白くなかったんだむちゃ無理ってこういうもんだむちゃ振っときながら落とすんじゃん神戸たこ焼きソースも変わってて、ソースと、だしの、うん、マッチングは、うん、お味はどうでしょう味、うん、愛の爆弾笑いを取る愛の爆弾、その意味は爆弾は口の中弾けた。それが愛の爆弾だ。わかりますか風船がな、割れたらハートが出てくる感じやん、うん、光線の口の中で割れて、うん、ハートが口の中広がってますよって次、兄さんに手たこ焼きみたいですねこれ一人一個なのタレが染み込む前に急がなかったさすが常連様レクチャーもないのかな兄さん、ニーズの曲に例えたら何ですか難しいの結構斬新って感じ自分ちょっと読んでんねん、もう考えてんねんからフレジャー2024 2024? 今年もフレジャー続いていますよ一生懸命構えてんねこれ今のもうやな、ほんまに究極の無茶ぶりやは今の資料を見たしましたけど、何かあったの一応照明やってます。はい、です。ライトの照明。ビーズ専門ですか現地照明。呼ばれてるんだから。全国です。僕はもう静岡県だけでやってます。静岡見たの最初のライブ行ったのがジャップザリズムやったから、それで浜松に思い入れが。渚へ行って。就職しようか、いう時に、あ、浜松に就職しよう。あ、やばい。ガチ出しといた。浜松の照明会社。で、そやからもう引っ越したその日は、すぐ、渚へ行って、ここで5年前にライブやったんだって、考えとか見てから仕事をやりました。グリーンの時に、エコバスタジオです。まあ、その時はまあ設営から、一番中はステージ裏に乗ってください。アンコール待ちの時に、まあちょっとこういろんな撤去もしてください、みたいな話。本番中、盛り上がったのを取られ、
一スタッフやから。ファンとバレたらあかんから、絶対興味ないようにしながら、映像さんの方に行きました。今、あの、作後での手伝いは。あ、裏方の人って、そのファンの人が多いんですか？バレたらあかん。バレたらあかん。でも心の中はファンの人はいるのは、見せないけども、こうやっても聞く身になって、で、聞いたりとか。いや、仕事してるうちには、普通になるんでしょうね。いやいや。いやもう、そのレベルじゃないでしたっけ。最初にそういうの聞かれるんですよ。このアーティストのファンの人なんで。普通に会社に今度、あの、仕事来てくださいよ、依頼があって。何が怒られるか分かってないですか、その段階で。でも、全く。全く。で、行ったら、ビーズのライブやみたいなっていう。心の中、くしゃーって。ただその時に、ほんまに好きなアーティストは仕事にしたらあかんのっていう、専門学校の時の先生の言葉を、さらに思い出し、ファイナルプレジャーの時も仕事来たけど、ごめんなさい、僕はチケット取ってるんで行きませんって断って、で、代わりの人に行ってもらって。どっちかでしょうね。もう割り切ってるか、それも光栄なことじゃないですか。ビールのライブの裏方に回れることも。どっちを取るか、でもファンとして楽しみたい部分を絞らさなあかんから、どっちを取るか。校舎もね。校舎とで。アンコール中に、雨養生のカバーを外してくださいって。だから、今の先まで、井上さんと松本さんが入れたところって、踏みしめながら終演しました。はい、じゃあ話です。またそこまで、さっきまで分かってた。この水滴は、稲葉さんの汗かっぷりで、気を切れバラバラしとる。なんぼだって登るやん。登る作業もする。どんどん取って、まあ正面も。まあじゃあそれ経験されて、別で飲食をね、お店されてると思うんですけど、なんか天気があったんですか？このまま証明しようといいかなと思ったけど、またいろんなことがあって、まあちょっと地元に帰ってこなあかんように、この時に、あの業界って、給料安いのと、続きで行かれへんな、言うて、違う仕事して、まあ夜ジャンからの社員になって、転勤で岡山行った時に、岡山でたこ焼きバー言うのがあって、そこで、あ、面白いな、こういう店、こういうものやりたいなってなって、ジャンからやって、そこで終了して、こっち戻って。戻ってきてじゃあすぐお店があるの神戸で。お店は何年やってはるんですか？ここは。5年半だから、だからちょうど40の年に、40歳になった時に、そんなこと言う。5年前だったかな？日の鳥ぐらいですか？あ、ちょうど日の鳥の1ヶ月前にやるの。あ、そうなんですか。2018年8月8日、ここ8、たこ焼きの8日。インスタとかではお見かけしてて、なかなか行けなくて、で、コロナ入って、さらに行けなくてって感じで、ようやくちょっと時間で、ね、できたもんですから、これまでいいのかなって。いろいろ話は聞いていて。あ、そうなんですか。ここに行けはるお客さん。ごちそうさまです。お会いできて、ありがとうございました。初めてなんですよ、実は。そう。なかなかやっぱ僕もね、来れなくて、お褒めまでもね。共通のお客さんはようさんも受けた。そう、ありがとうございました。ありがとうございます。また会いましょう。はい。じゃあ、せーの。お疲れまーす。お疲れもこれでやるはか、これはか。結構、マニアックな感じね。これ、これ。